猫のくしゃみ、かわいいけど要注意。猫のくしゃみ、ついかわいいって思っちゃうけど、実はちゃんと意味があるんだよ。ほこりや香水、冷たい空気などに反応して出るのは自然な生理現象だよ。でも、くしゃみが続いたり、目やにや鼻水が出てるときは要注意。ウイルス感染や猫ヘルペスとかアレルギーとか歯周病なんかの病気の可能性もあるから、いつもより多いなって思ったらちょっと様子見てあげてね。かわいいくしゃみも猫からの SOS かも。あなただけの猫の秘密コメントで教えてね。